素晴らしい富士の眺めをご覧ください。ここ日本平は静岡市と清水市にまたがり、柔らかな緑のお茶畑とみかん畑で覆われた常春のパノラマ台です。夢のロマンを綴る三保の松原と近代産業の粋を集めた港町清水が、美しい富士を背景に素晴らしいコントラストを見せるこの日本平が、前年日本観光地百選平原の部第1位に選ばれたのも当然のことと申せましょう。また日本平は昔から詩に詠まれ歌に歌われておりますが、その中から最も新しい日本平音頭を島倉千代子さんの歌でご紹介いたしましょう。花の角を立てる空へ、舞いてツバメの宙返り、富士も微笑むたきり節の歌でくるくるはずのおばあず、次郎長さんも言いました。日本平は日本一だと。この次郎長さんが静かに眠る万隠寺、明治の文豪高山庶乳の名とともに知られる龍華寺など史跡も豊かな清水市、農耕文化の明けぼのを告げたトロ遺跡、徳川家康ゆかりの久能山東照宮と駿府城址、今川義元の菩提寺、臨済寺、あるいはわさび、いちご、安倍川餅などで知られる静岡市。この二つの町を結んだ日本平は、まさに日本一の名にふさわしい優れた観光地でございます。浅間山リフトや日本平ロープウェイを結ぶ日本平パークウェイの開通とともに、総合的なレジャーランドとして名実ともに優れたここ日本平は、ますます皆様の楽しい観光地として発展していくことでしょう。日本平